DNA ベイスターズ選手の交代をお知らせいたします。サード外に変わりまして、ファーストに佐野、ファーストの中川がサード、ピッチャー東に変わります。8回の表、ギアタイガースの攻撃は6番セカンドアン・チホン、7番ショートファン・ユノ、8番キャッチャーキム・ミンシク、ファウルボールには十分にご注意ください。9番ファーストキム・ジソン、
Gracias.